ブルーが今、キックオフに向けて集中を高めています。そして今、ゆっくりとドロープリン、クロスです。先ほどは桁違いの攻撃を見せてくれました。スイッチ、3、2、1。一家に向かってまいります。島田手乗り投手。スイッチ、3、2、1。スピードが足りなかったのか、ゴールの角にランディング。さあ、今度はまさか今すぐとピックラに向かってくる。やはり出るのか。3、2、1。ゴールされてすぐにオンコース。今スイッチ、3、2、1。
さあ、島田注目都市、最後のランです。これが日本一が決定する。推進